始まりました。ゴージャス動画です。私がゴージャスです。そしてスタッフの、はい、栗原です。栗原。そして山田マンです。山田マンということで、今回もやっていきますよ。バイオハザード R1。 これ毎回どっちか一人が拍手してるけど、これいやもうしなくていいよここということで、ネメシスを前回ボッコボコにやっつけてね、サッとやっつけましたんでね、今回から楽しく快適にゲームができると思いますよ。皆さんそうだろ、はい、まあそうなんですかね。マクとか2回ですで済みましたからねえですは、まだですしてないですよそうです。嘘です。嘘です。です本当です。本当です。嘘です。本当なんです。俺がですと認めたらそれはです。ああ、認めない限りはですじゃないと。うん、認めないんですということで、やっていきたいと思いますよ。はい、ここあれだ。あのね、悲しきお父さんのところでございますけど、鍵を取りましたので、はい、横の通路から、はい、通路。駅へ向かってくれと。はい、通路、横の通路、一回外出ていただいてですね。横の通路、外の横の通路。ちょっとまだ体力がでもファインドライ、ね、グリーンハーブ1個しか使ってないですからね。怖いですね。横の、あそこの横ですか。あれどうやって行くのこれ。外から行く。逆ですね。逆？横？あ、ここの横の通路ね。で、下に下がるってこと。使って。チェーンカッターがあったら、ここら辺もう完璧にいけるんじゃないのね。全然いけそうでしょうね。うわぁ。ショットガン。変異体ですね。怖いよ。あれあなんでだよ後ろにいました。いや、また来んのかい。やばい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 スタート早々。やばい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 。大丈夫ですか。あ、大丈夫です大丈夫ですですですやられちゃうじゃないですか。あれこれ結構こまめにあったのかな。久々な感じするんだけど何もないかもしれない。何もない。あいつ追いかけてきてる感じがする。あ、違う違う違う。こいつか。いや、どっちから来んの？あ、あ。え？始まって5分。経ってない。それじゃあ行きますよ。さあ、始まりました。ゴージャス動画でございます。今回も、バイオハザード RE3、快適にやっていきたいと思いますよ。ということで、スタッフ、行くぞ、お前たち。おう。ノーですで。あれ瞬間移動しましたね。ちょっと、あれですかね。あっ、ちばーっ。あれさあ、始めましょう。ゴージャス動画。今回はバイハザード RE3。やっていきたいと思いますよ。さあ、前回、ネメシスをですね、やっつけて、その後一体どうなったかね、楽しくやっていきたいと思いますね。さあ。あれ？瞬間移動しましたね。ちょっと待って、ちょっと待って。すごい。逆にすごい。ループしてる。なんかガンショップで終わった気がしたんですけど。嘘でしょ。あれじゃあ嘘でしょ。何やっておお。あ、変な汗出た。住むわけにはいかないんだよこれ。雑魚的に手榴弾。キーピック。
回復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 違うんかい炸裂すんのかい回復ないのかいもうあと一撃ですもんね一撃だなラクーンタイムズの当初欄背景記者殿あ私は今回重要な問題提起をしたく筆を取った子を持つ親なら誰でも知っているダウンタウンのクリスタルプロムナードはいつも大勢の家族連れで賑わっている中でも人気なのはおもちゃやトイアンクル トイアンクルだ親の財布にとってはできるのできるようだだがその店の屋根の上に設置された巨大な立体看板は風の強い日いつもぐらついているどうやらネジが劣化して取れかかっているあこれ使えるっていうことだねこれねあの人形の首がもしも上から転がり落ちてきたら子供たちも巻き込んで大惨事になる私はこれまで3度店舗に直接危険性を指摘しているが補修工事が施された様子はない事故が起こってからで遅いのだああこれはティモシー・ワイルズナイスあの先ほどというかまあなんていうかデスした時に見れる画面に出てくるところがあるねおーというやつね、デスしないと見れないからそれに関してはいやバンバンだったんじゃないかなって思いますけどねデスしなくてもバンバン見えてましたけどねすることによってああピックアップされたやつがとなるほどどうしましょうガンショップからやり直しますやり直し必要ないだろ満身そうです、ね、すぐあるからすぐあるからすぐね何も持ってないんでしたっけ回復あ、持ってた。あ、持ってますね。あ、全然いけたじゃないですか。じゃあ、帳消しだよね。何を持って帳消しかによりますよね。いや、だって持ってたんでしょ持ってましたね。使ったらやられなかったっすね。やられなかったって、帳消しだよね。あぶない。なんでこれつまらないじゃん。そうだ。話違うじゃないか。おおおおおめっちゃ見てるこれすげえやばいちょっとやばいマジやばいマジやばくね逃げて小出さんうわ逃げて避けてうわ避けて待ってるまだ来るまだ来るしゃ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 いいよ髪が上がってる危ない大丈夫です変異体おーよいしゃうわーさっくら来るぞ ダメだまた冗談だぞ本当にマジ冗談違ったしつこめですねあぶいあーうわー直撃かなり受けましたかなり受けました危ない大丈夫だ危ないったら当てくらったら受けるおおナイスレースほら受けましたおおすげえマトリックスみたいうわ逆に弾かれて飛んだよしよし早く起きて逃げないと階段かなどっち階段でしょ。おお階段でした。あれでしょ、あの首がね、もげそうだと。あいつを、ネメコウに無事当ててやればいいんじゃん。なるほど。ネメコウ。ネメコウ。聞こえる。どうしたどうするどうする駅だけど奴もついてくる大丈夫カルロス・ゴーンすごい違いますすいません声が重なっておりますあれゴイドさん燃えましたよ今燃えたんです今のは油断したんじゃないですかこれは1です1ですですね、これは。これは1ですですね。ダメだ、認めちゃう。ついに。
駅まで。そうですね、行きましょう。駅まで逃げましょう。駅まで、ドーナツショップを越え。左側の階段ですね。はい。あ、下か。こっちね。こっちの。こっちの。く、あ、ここはなんか思い出が。お。ん？え？え？今なの？俺がその敵、これ何？俺が標的なの？やったやった。でかっ。いやでかっ。チャーリーくんですね。今ので？うわ来てんのかい。危ない、また。狙ってきてます。危ない。この奥です、この奥です。これ、これでしょ？そこで。そこです。あ、隠れた。危ない、危ない。大丈夫、見てる、見てる、見てる。おー、カルロス！好きになっちゃうかも。好きになっちゃうかも。はぁ。いや。立ちが悪い。おぉ！大丈夫か？早く！鼻超曲がってるよ。さあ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 。え？ああ。うわあ。置き去りなんかしねえぜ。行こう行こう、逃げるぞ逃げるぞ。これ？ホームへ向かう。なんか何？何もない。ホームへ向かう。いいですね。ユルファパーマ。西尾さん社長、なんであんな早いの、あいつ。なんで俺遅いの。傷ついてるから。いや、もう西尾カルロスですね。じゃあ早く行け。西尾カルロスじゃない、早いんだよ、カルロス。ほら、君はもう大丈夫だ。よし、さあ電車に乗って。あなたは一緒には行けない。え？地下鉄には乗らないんだ。なんで？どうして？どうして？新たな任務だ。任務ってあの町を救うためなら何だってやるさ。え？いや、何時間ぶりの地下鉄ですかね。本当だよ。お手柄だな。噂通りだ。よくやってる。なんだお前。中へ入れ。すぐに出発するぞ。カルロス、タイレン。お前たちの次の任務は外に戻ってナサニエルバードを探すことだ。ナサニエルバード。これが最終列車じゃないわね。心配するな。市民の無事が確認できたら列車を戻す。先に行ってる。俺は死なない。俺のいない世界なんて寂しすぎる。かっこいい。はいはい。バードは重要な研究者だ。彼のワクチンが街を救う鍵になる。分かるようになったじゃないか。こいつ何もしてねえな、おい。ずっと座ってたろ。ゴージャさんと一緒でぶち抜いただけですね。いやいやいや。俺はやってるだろ。作ってるだろ、世界を。頼むよ。おお。いや、これでジルは無事脱出と。バードみたいな研究バカがまだ生きてると思ってるわけじゃない。カルロス動かすの？え、どういうこと？カルロスは街でちょっとバード博士を探さないといけないっていうミッションがあったんで、うんうん、ジルだけ脱出しようと。もっと気になることでも。え、ジルはそんな思考能力のないゾンビが戻るんじゃない？もしかして。え？あれ？ゲートに鍵がかかっていたのか。違うか、違うか。え？あれ？お、あれ？今の何？うわ。いや、出れないじゃん。いや、もう。ああ。いや、もう。なんでこっちまで行くの？もう助からん、もう助からん。来い、こっちだ、こっちだ。いやいやいや。あれ？ニコラ、何のつもり？何のつもり？やられた。やられた。あいつ本当に。うお！いや、隊長さん。うお！隊長。列車から降り
うわ、C4 かっこいい。うわ、隊長、これはバス失敗だ。これニコライはちょっと俺が手を下さないとダメかな。お、HD リマスターの時みたいに。バリーみたいに。バリーみたいに。すごい荒れてましたよ、コメント。すごい荒れてましたよ。タッチは笑ったっつったよ。俺も笑いました。タッチは。今頃地下鉄は街から遠く離れているはずだ。あのセクシーな連れも。彼女はそういうんじゃない。素晴らしい計画だ。だ、ここから。よし。カルロス。ほら。集中してくれよ。ほら。もう警察署が。ここが。ほら。俺たち。どう見ても墓場だよ。言った通りじゃねえか。西尾さんパートですね。来るぞもうこれ。あれ？これもう。ハンドガンじゃないですよ、ゴージャスさん。これは。アサルトライフルだよ。うわ、撃ちっぱなし、撃ちっぱなしじゃん、これ。最高じゃないですか。最高だよ、これ。やってやるよ。もうだってもうこれ完全にさ、もう、来ますよっていう、これ。ね、ゾンビって下から来ますよっていう、こういう。あ、もうこれもでしょ、これも。マイケル的な。いや、これは、バード博士。いいでしょ。ブラッド、やめろ、やめろ。タイレル、ブラッド、ブラッド、ブラッド、マジかよブラッド、お前まで、うわうわ、許してくれ、許してくれ、許してくれ、あれこれあれじゃない、あれこれあれだよね、お、R2 出たよ、 R2 出たやつだよ、出ました最初、そうですね、ここで負傷したんですね、ブラッドでやれたんだね、これうわ、繋がりました。おお、ブラッドを最初に。うわ、死守病。おい、やる気か？うわ、躊躇なく。躊躇ないですね。躊躇ないですね。もう全然全然躊躇ないですね。躊躇。ためらいなく。こういうもんでしょ。こういうもんでしょ。あ、いや、ID カード。絶対感染したあかんな。お、開いた。サルトライフ、こういうもん。おー、懐かしい。さあな、それより任務が先だ。1年ぶり。情報が確かなら、バード博士はスターズオフィス。え？捕まえて、さっさと戻ろう。これ警察署？そうですね。だそのまま行けるの？レオンたちが到着する前の警察署ですね。1日前。全部ハーブとか全部持ってっちゃうぜ。最悪じゃないですか。ハーブとか全部持ってって持っていったから去年のゴージャさんがめちゃくちゃ危なかったですね。ほらそうそうそう、俺のせいだったんだ。自分のせいだったんですね。俺のせいだった。ああ、これだけハーブ1個だけだ。いいか、バードはアンブレラ社の機密を握ってる。本人もただじゃ済まないと分かってる。なるほど、だから救助じゃなくて捕まえるか。うん、嫌な任務だ。スターズオフィス、シャッターを開ける、そこから行け、そこから行け。お前は警察署の現状を調べるか。何か分かったら呼ぶ。はい、おい、おい、任せろ。お前もな、覚えてます道の行き方。舐めるんじゃない。あ、もう近くじゃん。なんかある。なんかあるね。あったあった。この、え？キーピック、あ、ねえか。ねえじゃねえか。こっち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 。ID カード。ID カード。ツールボックスキーとして。ああ、使えるんだ。ID カードで使えるんだ。あお、弾打ちっぱなしだよ。
うわ、いるね、いるよね。嫌な予感しますね。うわ、一体あれは何だ。ヒモキュウ。ヒモキュウじゃないだろ、グミじゃあれなんかこれ、ここもいたよね、これね、これゾンビの仕業じゃない。こういうことだったんですね。ほら、ほらほらほら、あー、こういうことだったんですね。同じこと2回言ったよね。あれ、これ、ここ入れないの。あ、鍵がないとダメってこと。そうですね。うわ、窓閉めなきゃ。窓閉めなきゃ。ここも行けない。板がないと。もう勝ちか。よし、お出ましか。まだの？おぉ、シューティーじゃないぞ。何の？なんか嫌な音が。リッカ、リッカ。ん？普通のやつか。普通のやつ。いや。いや、もう、アサルトの音かな。うわ、ラララララ油断してましたね。はい。ナイフチュンチュンしないから。うわ、来た。うわ、これタックルみたいになってる、これ。そうっすね。カルロスの場合は回避ではなくてタックルになるんですね。タイミングよく押すとパンチみたいにします。うわ、おお、なんで君は足りなくさっきのやつはナイフチュンチュンしたでしょ。あの動きは生きてる動きでしたね。やったやった、マジ。あら、弾腐るほどあるから。そうですね、弾は快感。セーラフ快感。大歓迎、ご苦労なかった。こいつまだだ、来てるよ。ナイフでジュッて切ってみればわかる感じね。ちょっと動けば、あ、なんか嫌な声が。あ、大丈夫そうですかね。おお、クリア。リアルですね。なんかある。あった。まだ先行だ。先行主流だね。これだけ。これ上通るのかな。ここだ。よしよしよし。タイル、聞こえるか。ここには未知の何かがいる。強敵かもしれない。未知の何か。分かった。カメラで捜索してみる。気をつけろよ。ロッカー CAP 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 カプコンってことね。ああ、そういうことなんですね。いや、違うと思うけど。違うんすか。キャップってこと。キャップか。このまま、これはロックかかってる。うん、あ、一応開けとこう。これはこっちがロックかかってる。いけないですね。あ、ここにはなんか、あれじゃない？カシャンっていう。お、なんか覚えてますか？うん。え、でも、俺たちがそれ使っちゃったら、歴史が変わっちゃうんじゃない？やばいやばいよ。あー、やばい。めちゃくちゃいますね。あ、やばい。はい、これで。後ろからネズミ、ね、大丈夫ですか。こういうことですよ。でもめっちゃ撃つじゃないですか。うわ、もったな。おお、ナイフチェックしますか。いや、立ってきたら撃つ。なるほど。3、2、1、大丈夫。奥になんかあるんだな。
いました。起こしちゃいましたね。おお、三発ですもんな。三発で。ほら、アサルト打ちまくりだよ、もう。結構大丈夫か。備品のとこ行って、ちょっともう鍵かかってんのかい。これは鍵だもん。回復。なんだこれ、スコープ。アサルト。スコープですよ。アサルトに、組み合わせ。変わるのかこれで。怪しいもんだな。見てみます。何を見るの？スコープ見てみます。待って待って。的になる、お前。的になる。動くな、動くな、動くな、動くな。おぉ。やるじゃない？あ、これ、あれ、デスクの頭文字合わせてください。供述書。事件概要。爆発物製造及び不法所持。ボックス取り。不審な行動をしている容疑者を発見。所持品検査したと、内ポケットより小型爆弾と時限装置が出てきたため、現行犯逮捕した。自宅より製造中の爆発物が20個以上見つかっている。ひどく興奮し、取り乱している。聞き取れた単語、雨、したい、もうすぐ。ぼそぼそ、俺はみんなのためにやったんだ。だってみんな知らないだろ。死体が、暗闇が。雨を降って言っても傘はダメだ。濡れるのが嫌なら、吹き飛ばすしかない。もっとたくさんの爆弾がないと。みたいな感じです。はい。お、精神状態が不安定で、供述がコロコロ変わる。妄想がひどく会話にならない。医師の鑑定結果を待つ。押収した爆発高いセロと威力がある模様。起爆装置の電池を外した状態で、鑑識に回す。電池は、備品保管室。見て、保管。爆発物と、電池。必要。以上。備品保管室。ここね。鍵を当てて、ということで。OK。いろいろ取っていきますよ。ハンドガン。レッドハーブ、レッドハーブ。組み合わせ。これで、あと一回食らってもいける。ここで鍵を。なんか声が。え？誰か喋ってる？え？うわーって声がしましたね、今。うわー、俺じゃない？うわー、え？お前ー。だったんだな。動くな、動くな。10発使った。ここの、2階行くしかないの、これ。まあ、そっち側ですね。まあ。うわぁ。おお、早い。早いんだ。グッバイ。なんか来そうだな。ああ、怖いな。ん？栗原今の。おーってやつ。
違いますよ。え栗原じゃないの。なんか鳴りました。お、レター、アサルト、お、暗室つけて。懐かしいですね。懐かしいね、現像。これ何、何ですか。所内観覧。あ、これは重要ですよ。所内の配置外による備品の移動について報告します。あー、さっきのあれだもん。9、15、7。はい。ちょっと待ってください。これで、すぐに取れますかね、これ。9、15、7。すごい音じゃないですか。カシャッ。来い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 。2階行かなくても、とりあえず。トラップ、うわ、こういう、こういうことね。ナイスパンチですね。こういうことね。あ、ここ開くんだ。アサルチ。よし、これで開けましょう。9、15、10、9、15、7。9まで行って、で、7まで行くと、ね。はい。でれん、おー、これはありがたい。いいですね。よし、これでこの部屋はもう OK です。でさっきのやつがまだ生きてるんでね。どこにいる、ん、どこいる。あ、いないですね。いない、いないわけない。用事思い出したんですかね。やばいよな。石あんじゃん、もうそれ。めっちゃ石持ってる。よーし、くっくって。おい、佐々木。了解、了解。あ、これ2階だったね。こう行かなきゃダメってこと。そうですね。おー、来そうだ、なんか。ちょっと奥になんかありそう。じゃない。でも青いか。ない。よし。来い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 。来いよ。あ、これなんか、スチームがプシューってなってたとこじゃないこれ。よく覚えてますね。うん、昨日のことのように覚えてる。ロッカーから物音が聞こえたら、絶対に開けるなよ。約束だよ。お前が見回りに行っている間に、俺は向こう側に行くための知恵を絞った。それでもいいです。爆弾で壁を壊してやがった。ブツはある。いい具合にもセットもできた。ただ、被爆させる電池がない。保管庫の鍵を持った。お前を追って3階に向かったんだ。保管庫の鍵を3階にあるってことね。はいはいはい。シャワールームに。シャワールームを出てすぐ襲われて生まれた。OK。貸していた600ドル返さなくていい。引っ越し祝いだと思って植えた。かっこいいな、ウエス。ウエス。あ。ん？ん？物音がしたら開けるなってことですかね。そうよね。あ、これはもう。キャップ。おぉ。変更シールだ。落としてる？ないですかね。だよね。大丈夫だね。ちょっと。いや、大丈夫。一回ぐらい噛まれるから大丈夫。来い！行くぞ。いや、やめとこうってなったんですね。おい、やめとこうな、ちょっと。なんと。こっちは。お、ハーブ。おぉ。じゃあこれでもう行こう。行きましょう。あれ、壁をぶっ壊す。あ、これ、これで電子部品で、よし、じゃあ一応ぶち壊してやる。これでぶっ壊すんだ。C4。いや、これつけたらさ、後ろから出てくるんじゃない。それでパニック
を演出させるやり方でしょ。ああ、ゴージャスはそう思っちゃうと。俺はそう思っちゃうね。ああ、どうでしょうか。俺が行きましょう。つけるよ。あ、電池だよ。電池ない、電池ないの。そうです、今電池ないんで。おー、よかった。最終的に、最終的にやるときね。とりあえず3回行って、じゃあ見ましょう。今のでも当たってんじゃない多分。こいつは、こいつは大丈夫か。絶対来るだろうな、あいつ。来ないわけがない。こいつも、どいつもこいつも。お、鍵だ。お、ゲットです。これ行くか。あれあれ、そんなに取らなきゃダメか。お任せしますよ。一回これで、あ、これはこっちで発動するんだな。アサルチ、これで音しないよね。大丈夫。ちょ、テレビで音聞いてるからさ。開かないですね。あ、これ違うんだ。また違うパスワードみたいですね。そういうことね。お尻、お尻に溜まったもんじゃないだろ。動きそうで動かない。ああ予想しててもやっぱびっくりしますね。以上。タックルで飛び越えようとしてよかったな。うわーっつってました。誰か自宅で叫ぶってすごいことだぞ。一回じゃあ下行って、あそこの鍵を開けて行こうと思います。もう一体いるんだよな。あれやっつけてないよね。うわ、どうしましょう。アサルトでいけんのっけ。アサルトでもいけますし、いっぱいで先行集団に散るませる手もありですね。いや、アサルトでいこう。うそ、何個使うのこれ。当たってない、当たってない。お、おおお、そうねんでしょ。何発使うのよ。もうね、しゃ、行こう。心臓に良くない、本当に。開けて。あれこれ、あ、どこに入ってか見るんだな。104。こんなやつ。なんか音が。クリティカル出ましたね。俺は容赦しねえぞ。104、106、109、ブハ。あれ、これは入ってない。入ってないですね。104、203も何が、104、104、107、
87じゃなかったっけ。6ですかね。あ、6だった。でん。もらっていく、もらっていく。もう組み合わせじゃん。結構パンパンっすね。大丈夫。もう組み合わせ。あ、1個もう鍵いらなくなってますね。ほんとだ。ここに捨てて、レオン気づくかな。絶対気づかないでしょ。ここに入ってたし使わないですしね、この鍵。そっか。で、109。109。109。ノリが若いですね。若い。じゃあさすが109ですね。渋谷系ですもんね、大家さん。渋谷系は、渋谷系でバイトしてた、ずっと。バイトじゃねえか。ありがたいね。よし。これでもう、これは終わりね。で、上行って爆発させて、お、なんだこれ。お。あ。え？じゃあ。DCM。DCM。ダルシムってことね。そういうことですか？カプコンだから。カプコンだからね。作った人はダルシムが好きだったと。怖えなぁ。あぁ。お前は、うわぁ。またかい。もうでも余裕ですね。普通のゾンビ。余裕だよもう。うん。もうなんか空気みたいな感じ。そんなに余裕やったんですね。もうゾンビは怖くないと。ロック開けなくていいんですか？あ、そうか。ダルシムね。A、B、C、M。来るか？おい。ロックはやっぱ怖いんですね。やっぱ、だから出ますよっていうところがあったら、やっぱ。ああ、可能性を感じちゃうと。自分とは違う、ね、違うところが出るかもしれないから。まあ、そうですね。でも結局ここだよね。結局ここで C4 をつけて、ここから出てくるわけですよ。で、おっ、びっくりした。そっちに向かう、そっちに向かう。了解、了解。ここで、つけて、時間がない時に振り返ったら、ここが飛び出てくるんだね。うわーっつって、なるわけ。ここでガードできる？できないな。一応やってみよう。さあ、予想が入りましたと。いきますよ。使う。後ろから出てくるのでしょうかと。3秒ってこと？ 3 秒。あれ？あ、ムービーになったら出てこないね。あ、これでスチームが、俺のせいだ。そうですね。おお。いやいや、うわぁ。やばいやばい、弾が。大丈夫ですか？うーわ、すごい。ちょっと。HP 大丈夫ですか？まず落ち着いて、まず、これで全開。全開しましょう。はい。で、からの。お。これを、ショートカットで入れて、で、戻って、投げて、そしたらもう全員、コッパみじんよ。行くぞ。装備しなくて大丈夫ですか？装備したんじゃないの？あ、これね。これで入ってるね。入りました。行くよ。行くぞ。はい。行けますか？すごいから。ここから早いぞ。早いぞ、ここから。行くよ。はい。おー、ちょっと、リッカー来ました。7発しかいけない。うわ、やばい。あ、どこ行った？どこ？気をつけて。うわ、やばい。うわやばいんじゃないですか、これ。大丈夫ですか？大丈夫ですか。あ、大丈夫。気をつけて。どうなってる？どうなってる？装備してんの、これ。装備してんの？持ってる？今持ってます。行けよ。
おお。バルハね。すごいもう汗すごいな。すごい汗。バード博士。ゴーヤさんがってことですか？いや、お互いよ。二人とも。もう心配ない。助けて。今どこだ？病院から出られないでいる。あたりは化け物ばかりで身動きはできない。スタンスをよこせ。出ないとどうにもならん。いや、警察は今そういうとこじゃない、ちゃんと。なら何か策を考えろ。アンブレラが研究者を次々殺しているんだ。おー、びくぞ。ゾンビ化を治療するワクチンの作り方を知っているのは私しかいない。選択肢は2つだ。そこで一人遊びするか、できるやつを送り込んでさっさと私をここから出せ。面白いやつだ。お前にはな。それよりバードだが、引き渡した後に消されるんじゃ。俺らはミッションできてる。従うしかない。俺は PC でバードの居場所を調べてみる。くぅ、うん、はい、少し時間がかかる。それではゴーデさん、お前は使えることがないか見てくれ。ここまでか。はい、お時間なので今回ここまでと。じゃあ次は初戦からリッカーとの対決だな。次回も目が離せませんな。ということで、今回からカルロスでね、やっていきますんで、皆さんね、カルロスの脳です。見守っていっていただきたいと思います。よっ！ということで、また次回お会いしましょう。バイバイ！